中井町中井町は、神奈川県の南西部に位置し、足柄上郡に属する町。落農が盛んであり、町の農業生産の4割以上を占める。その他、路地野菜や温暖な気候を利用したみかんの栽培も、なされる。東名高速道路のインターチェンジ付近には、工業団地が造成されている。神奈川県の南西部、足柄上郡の東端にあたる。 大磯丘陵の北西部にある町域の3分の一は山林で、そのすべてが民有林であり、丘陵地の間の川沿いに農地と市街が位置する。西部には中村川、東部では葛川が町を縦断している。関東大震災による崖崩れで北部の川がせき止められ新生湖ができた。新生湖という名はこれに由来する。新生湖は日本一新しい自然湖であるとされ。 古畔には震災の調査に訪れた寺田虎彦の区域がある。町の南西部には蘇我山、不動産など200メートルから300メートルほどの山があり、斜面にはみかん畑が点在する。平安時代末に豪族中村氏が発祥させた。総世帯数約3000のうち6分の1にあたる約500世帯が農家であり、 また120世帯余が林業に携わっている。主たる産品は落農であるが、近年では、東名高速道路のインターチェンジ付近に工業団地を造成したことにより、就業人口にも変化が見られる。農畜産業林業公民館コミュニティ公園かつては、湘南軌道という軽便鉄道が町内を通っていたが、廃止され現在は町内に、鉄道路線はない。現在、 鉄道を利用する場合の最寄り駅は小田急小田原線秦野駅及び JR 東日本東海道本線二宮駅。町の北部を東名高速道路が東西に横断する高速道路有料道路剣道。ありがとうございます。